おびぼびぼびぼぼぼんぼぼんぼんぼんおびぼののぼぼんぼぼんぼんぼんおびぼびぼびぼぼぼんぼぼんぼんはりがななはい、藤子さんでございますよ。本日もお付き合いよろしくお願いいたします。この番組はお休み前の約1時間10時5分ぐらいから11時ぐらいまでの間、皆様と楽しい時間を共有していい夢見れるライブを目指しておりますので、皆様積極的に参加してくださいませ。で、番組の前半はこのようににゃんこにおやつを用意しておりますので、猫の姿がそこそこ楽しめると思いますので、猫目的で参加される方は、ぜひ番組の冒頭にスマホを握りしめ、パソコンの画面にかぶりつき、息も止めて瞬きもせず、ご視聴いただくことをお勧めしておりますよ。そしてそのままくたばらないようにご注意くださいませ。ちゃんとチャンネル登録とグッドボタンを押して、スパッチャを投げてからくたばるようにしてくださいね。で、今、私の後ろにいるのが、グレーのグーちゃん。画面に収まっておりませんが、右猫のたまちゃん、白茶のゆいさん、グレーじゃない、チャトラのまさるくん、白黒のくたくんと、我が家には全部で5匹のかわいい猫ちゃんがおりますよ。で、5匹のかわいい猫ちゃんがいる生活ってどんな感じなのかなっていうのをちょっと楽しんでいただけたらいいんじゃないのかなと思いますよ。で、猫のことをもうちょっと詳しく知りたいよと思われる方は、概要欄のところに猫紹介してありますので、そちらを読んでいただけたらいいんじゃないのかなと思いますよ。で、同じく概要欄のところに Amazon のウィッシュリストのリンクが貼ってありますので、そちらからチュールをポチッとご購入いただければ、我が家に届く便利なシステムでございますので、にゃんこにチュールあげようかな。にゃんこにもふもふのペットあげようかなと思われる方は、そんな便利なシステムをご利用いただくことをお勧めしております。はい。ぴょんさん、一人で待機してます。ストーカーみたい。ありがとうございます。ぴょんさん、初見さん、いらっしゃいませ。藤子さん、ライブですよ。はい。では、一日一個猫に関してのお話もしませんので、これから皆様と一緒に乾杯しようと思いますので、お付き合いよろしくお願いいたします。で、乾杯の時に、ジャスティスって言います。で、なんでジャスティスって言うかっていうと、後ろにいるイルミネーションでピッカピカ光っていなくって、うさ耳をつけていて、左腕が取れている黒い観音様が、この番組のチーママでございまして、名前をたけしと言いますよ。で、たけしの言葉で、乾杯のことを、ジャスティースって言いますので、一緒に言っていただけると嬉しいです。はい。では、いきますよ。せーの。ジャスティース。ゆりたん。映ってないけど、ジャスティース。たけし、ジャスティース。今日も塩入りの左右でございますよ。今日はにゃんこはなんかそわそわして落ち着かないのよね。なんか昼間からみんな起きてるような状態でね。で、お腹空いてんのかなと思って、なんかご飯ちょっとね、一回多くあげたかなとかね、そんなことしてたな。なんかね、起きてんだよね。寝てないんだよね。なんか寝てるようで寝てないんで、うろうろそわそわしてんだよ、今日ずっとな。てんたまさん、今夜もジャスティス、ありがとうございます。
てんたまさん、藤子さん、皆様こんばんは。そうそう、危ない危ない。唐辛子、この前さ、唐辛子ね、もう、終わりにしようと思ってさ、収穫っていうのかな、伐採して、で、葉唐辛子を作ったじゃんか。だからその時にね、その唐辛子の実はさ、3つぐらいしか使わなかったわけよね。で、残りまださ、10個ぐらい残ってるわけよ、実がね。葉っぱは全部使っちゃったけど、実が残ってて。で、この実はさ、どうしようかなってふうに思っててさ。で、今日刻んでね、そうだ、食べるラー油みたいなね、ものを作ってみたらいいかなと思って、昨日ピーナッツもらったわけよ。で、ちょうどさ、うちは、なんだっけ、ニンニク、揚げたニンニクはないんだけど、ピーナッツがまあ歯ごたえある感じでね、いいかしらと思って、ピーナッツもさ、わざわざ刻んでな、なんか食べるラー油的な感じのものを作ったんだけど、まあ、あれ辛すぎるよな。で、手もさ、危険だからと思ってさ、その刻んだ後、すぐにね、手洗ったはずなのにさ、全然そんなの、なんか、太刀打ちできないっていうか、もう水で洗ったのなんか全然関係ないみたいでさ、なんか触ったところがさ、ヒリヒリするわけよ。これ危険だなと思って。で、それ作った後さ、なんだっけ、マッサージチェアの上に乗ってね、で、クータがまたさ、甘えに来て、で、そのクータのさ、顎をさ、よしよししてあげたわけよ、こうやってさ。だから、ヒリヒリしなかったかな、大丈夫だったかなと思ってね、ちょっとヒヤヒヤしてた感じだけど、なんか猫の様子見てると、まあ大丈夫そうな感じはするんだけど、実際はわかんないからね、大丈夫だったかななんて思ってね、あれ辛すぎるよな。ハバネロ級だよと思ってさ、唐辛子って赤いのが辛くてさ、緑のやつはさ、辛くないのかと思ったけどさ、やっぱりそんなことはなくてさ、十分辛いっつうかさ、辛すぎだよ。あれどうやって食べたらいいんですかみたいなね。そんくらい辛いよ。ゆりたんは今日もよく乗っかってくるね。今日も塩入りさゆだよ。なんか興味示してくれるんだよね、ゆりちゃんはね。いちいちね、リアクション取ってくれるね。どうしたんだよ、今度はたまちゃんが。たまちゃんが今ね、ギリギリセーフでおしっこをしてくれてたからさ、よかったよって気になりながら見てたんだけど、ギリギリセーフでなんとかトイレの中にね、おしっこしてくれてたから、ああ、よかったよと思ったのに、吠えてるよ。何が起きたのかな。なんかね、落ち着きないんだよ、今日にゃんこな。カニタンさん、ジャスティス、ありがとうございます。ピヨンさん、段ボールのお家できてるそう。なんか全然落ち着かないから落ち着ける場所がないみたいでさ。でね、まあ、もふもふのベッドはね、次々とゆりさんのおしっこになっちゃうからさ、今洗濯機の中に突っ込まれて明日洗えるようにしてあるんだけど、まあ、それで落ち着ける場所がなくて、ね、うろうろしてるのかもしんないし。なんかね、今日は特別の日で、なんか波動がなんとかなのかもしれない。にゃんこにはそういうのが分かってんのかもしれない。おー、なんか虫でもいんのか。たまちゃんがさ、首もげそうなぐらいにぐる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 首こうして今やってたわけよね、そこでね。そしたら、落っこってきた。たまちゃん落っこってきたよ。大丈夫かしらね。よしさん、今来ました。ボンソワ。まどかさん、なんだろうな、その絵な、わかんないな。老眼で見えないな。てんたまさん、唐辛子はペペロンチーノに使います。まあそうですね。大吉さん、藤子さん、皆様、こんばんは。ボンソワ。本日もしぶとくやっております。どうした今度はたまちゃん。スリスリが止まんなくなったな。なんか落ち着かないね。カニタンさん、ピュアなカプサイシンが手についたことがあります。ピュアなカプサイシンってどういうことなんだ。
今の私のこの状態のことでいいのかな。ピュアなカプサイシンが手についてるっていうことでいいのかな、これな。ピョンさん、藤子さん、ミルクチョコレートのミルクは大丈夫なの？あんまり大丈夫じゃないな。まどかさん、今日はノイズがありません。あ、そうなんだ。パソコンで見てんのかな？今日はスマホじゃなくてパソコンで見てんのかな？今日も話のネタはないんだけどな。動画の編集で終わっちまった感じなのでな。だから話のネタって言ったらそれ。青唐辛子がさ、あって。で、なんか、小皿がさ、小皿が一個足んねえなと思ってたわけよ。で、あれ、小皿どこ行っちゃったかななんてふうに思って、なんかに使ってたっけと思ってさ、全然忘れて、その青唐辛子の存在のことさ、もう、ほら、普通に食べれる食べ物じゃないからさ。で、冷蔵庫の中見たら、あ、そうだ、青唐辛子あったよな、そういえばと思ってね。で、これどうしようかなってふうに思ってさ。でね、まあ、調べたけれども、やっぱりなんかね、唐辛子味噌唐辛子味噌は、まあ、美味しそうでいいとは思ったんだけど、作り方見るとさ、なんか 250g の味噌かなんかに、その青唐辛子さ、1本しか使わねえの。ええと思って、1本しか使わないんじゃさ、どうしたゆりちゃん可愛いな。この輪っかの中に入ってこようとしてる。可愛いな。10本あるからさ、250グラムで1本だとさ、かける10だとさ、どんぐらい計算できないけど、2キロ、3キロとかっていう風になる？それ全部唐辛子味噌にしなきゃいけないの？いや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 、みたいな感じでさ、青唐辛子をな、大量消費するレシピがないわけよ。で、なんか唐辛子の醤油漬けとかもね、あったんだけど、なんかね、唐辛子自体はそんな使わないんだよね。で、漬け汁がすごい多くって、だからそれぐらいじゃないとあの辛さに対応できないっていうことなんだなと思ってさ、じゃあこの大量の唐辛子どうすんのなんて思ってね。一応刻んで、で、ごま油でしばらくね、なんか揚げるっていうのかな、そんな感じで弱火で、しばらく火にかけて、で、もういいかっていうぐらいになったら火止めて、で、その後ね、ピーナッツ刻んだやつと、あとまたね、旨味のところで、なんかひじきの、ふりかけのサンプルがちょうどいい量かなと思ったんで、それまた混ぜて、とりあえず混ぜたけどとりあえず混ぜたけどと思って。で、ひとまずこれ冷ました方がいいだろうなと思って、辛いまんま食べない方がいいだろうなと思って、ひとまず冷ますかと思ってね。で、冷まして、で、器に移すかと思って、また元入ってたその小皿に戻してな。で、その移した時に使った、スプーンを舐めたら、もう口の周りずっとジンジンしてさ、やばいなこれ。こんなに作っちゃったけど、こんなにつったって小皿にね、盛るぐらいの量なんだけど、とにかくスプーンについたエキスをちょっと舐めただけで、そんなね、ずっと口の周りがね、ジンジンするぐらい辛いってさ、これ、ハバネロだろ？ハバネロってこれより辛いってこと？これより辛いっていう測定ができること自体がすげえよと思ってさ、いや、これハバネロ級だぞ、どうする？って思ってね、どうしたらいいだろうと思って、で、まあ、熱い料理に使っちゃうと、最初はほら、麻婆豆腐に使えばいいかなっていう風に思ったんだけど、
いや、熱いのに使っちゃうとちょっとこれ危険かもって思って、そしたら冷ややっこ冷ややっこにかけるしかないかとかって思って、どんだけ私これから涼しくなるっつうのにさ、冷ややっこ食べなきゃいけないんだ。ええとかって思って、いや、そっか、白菜に混ぜ込んでキムチにすればいいのかとかも思ったんだけど、今さ、白菜高いじゃんか。白菜高いからなと思ってね。まあ、ちょっとずつだましだまし、なんかしらね、消費していくしかないのかなって思ってんだけどね。カニタさん、そうそう、いいのか？この状態で今の今のこの状態で。その後の、いたつい感じが1日は続いた、泣く。ね、そうだよね。手についてる時はわかんないんだよね。で、鼻の頭が痒くなるからさ、かいたりとかしたらさ、その後さ、ヒリヒリするわけ。で、やばいと思って、これ、目かいたりとかしたら、もうほんと最悪よねと思ったからさ、もう一回手洗ったけど、変わらないんだよ。変わらないんだよ。これやべえなと思って、こんなやばい状態でね、クーターの顎裏さ、こんなもみもみしまくっちゃったけどさ、クーター大丈夫なのかなと思ってね、気になってんだよね。フィオンさん、シシトウは青唐辛子の品種改良なの。知らんかった。まあ、ほぼ同じようなもんだもんね。てんたまさん、映画、箱田さんで足が凍らないように、軍人が、靴下の中に入れてたような、私も小学校の時、中学校の時、まあ小学校の時がもっとひどかったけれどもさ、あの、なんだっけ、霜焼けになるわけよね。毎年霜焼けになるわけよ。それが辛いんでさ、なんとかならんかって思って、でね、唐辛子入れるといいよって言われたんで、ね、靴かなにね、唐辛子入れて、で、まあ学校行ったけど、まあ、なんだ、心地悪いっていうの気持ち悪いんだよね。で、だからそれで、ずっと、だからそれ一回やって無理って思ってやめたから、それが効果があったかどうかっていうのは、まあ全然わかんないよね。普通にだから霜焼けになってたもんな。もう毎年霜焼けになっとったからな。で、まあ、中学校ぐらいになると、だんだん、太ってきて体力ついてきたから、なんかあんまり記憶にないけど、とにかく小学校の時は冬は霜焼けが辛くて辛くて、もう冬が嫌いでしょうがなかったよってね、感じだったんだよ。それでね、靴下の中だったっけね、靴の中だったっけね、なんか入れて過ごしてたけど、1日は頑張って過ごしたのかな、霜焼けが辛いからさ。でももう霜焼け以前にその唐辛子が靴の中に入ってる違和感の方がね、それを1日中我慢することの方のがまあしんどくってやめたかなっていう感じだったかな。ピヨンさん、うどんそばには一味、七味、どちら派ですか？で、あとは、そう、唐辛子ね、どうしようかっていう感じな。で、他のだと、なんかね、唐辛子自体はね、1本しか使わないわけよね。で、なんかそういう一味とか、なんか唐辛子の粉を使うみたいで、なんでよ。なんでなのよっていう感じのね、レシピだったんだよね。青唐辛子を使うレシピがね、まあ見当たらないっていうのかな。で、まあ醤油漬けみたいのがあったんで、まあそれが一番ね、楽そうかなと思って、最初は醤油漬けそれ作ってみようかなって思ったんだけど、まあでもな、これ絶対辛いしさ、これ消費しようとしたらさ、ご飯にかけるぐらいしか思いつかないしさ、
思いつかないけど、これご飯にかけたら絶対辛いよな。辛すぎるよなと思って、生の唐辛子な。だからと思ってさ、ごま油で弱火でさ、しばらく、なんか揚げ焼きみたいなことをさ、したんだけど、生のかじる方のがさ、多分辛いと思うんだけど、どうなんだろう。あれ、火にかけちゃった方のが、もっとパワー増して辛くなっちゃったりとかしたのかな。なんかね、できるだけ、危険な辛さは飛ばして。どうした？たまちゃん。可愛いんだけどね、落ち着かないね。自分が痛い場所がないんだな。全部ゆりさんのおしっこ引っ掛けられちゃってっかな。ね、今日はゆりさんずいぶんいろんなところにね、おしっこ引っ掛けちゃったもんな。えーっと、てとさん、ぴよんさん、香川ではうどんには、えおろした生姜なんですよ。そうだね、なんかあんまり唐辛子をなんかかけるっていう、習慣がないもんな。で、かける人はよくかけるんだよね。だから、すぐ足りなくなるからって言って、毎七味だか、毎一味だか、ね、なんか持ち歩いてたりとかするみたいだけどな。で、あれだな、カラカラさんなんかは使ってそう。あれか、シャア専用、シャア専用鍋だかなんか作ってたもんな、確かな。ってことは真っ赤だから、あれは一味なのかな？一味唐辛子を大量に入れて作ってたんかね。あれやばいよな。あれやばいよな。ネタでね、作って食べてむせてるぐらいじゃ済まないぐらいの感じよね。あれ、ネタやった後、多分相当苦しんだんじゃねえかって思うレベルだよな。あんな大量の一味、どこで仕入れてくるんでしょうかっていう感じよね。なんか一味だったら売ってそうだけど、七味だったらさ、屋台で売ってたりとかするからさ、あるかもしんないけど、一味ってそんなね、しょっちゅう使うんじゃさ、どこで買ってくんのっていう感じな、シャア専用鍋な。で、そう、だから今日作ったのは緑だし、で、ひじき入ってるから黒いし、で、ピーナッツをね、ちょっと、多めというか、に入れたからね、割と白っぽいっていうか黄色っぽいっていうかさ、なんか赤い要素がないんだよね。赤い要素がないんで、見た目全然そんなね、辛くなさそうな感じなんだけど、まあ、辛いわ。辛いというか、痛いというか、ヒリヒリするというかな。なんかそんな感じよ。そんなものが出来上がっちゃったよな。そうで、今日はね、朝、本当は昨日さ、配送作業で郵便局行こうと思ったんだけどさ、カツレツ庵に行っちゃったもんだからさ、郵便局が空いてる時間に郵便局行けなかったんで、今日ね、朝一でっていうのかな、郵便局が9時に開くので、9時過ぎに郵便局行ったんでね、まあ、それのついでで、また見切り品の野菜だか果物だかね、入手できないかしらと思って、ちょっとスーパーをね、はしごしてみたんだけど、まあ、ないわ。最近全然なんか、出会えないな、見切り品の野菜とか果物にな。ああ、今日もないなって思って。で、まあ結局、うちの目の前のさ、スーパーに行ったら、さつまいもが30%引きのシール貼られてたわけよね。だから強いて言うならこれだなと思って、どうしようかなと思ってね。まあ、葉物野菜だか果物ね、りんごとかがあればなと思ったんだけど、それらのものはね、高かったわけよね。なので、30%引きのシール貼られてるさつまいもが、まあ、ちょっとね、お買い得的な感じかなと思ってね、さつまいも買ってきちゃったんだよね。で、ほら、野菜ないから、
じゃあ、いっか、この芋を焼いちゃうかと思ってね、今日はね、久々に焼き芋にしたわけよね。で、焼き芋にして、まあ、口寂しくなったらこれね、食べればいいかと思ったんだけど、まあ、とにかく口の中がヒリヒリするんでさ。今日はそのさつまいももね、食べちまいましたっていう、感じでしたな。で、あと何が起きたっけ？今日は一応農協行ったのか、今日は火曜日だから一応農協行ったんだけど、今日はね、なんか火曜日はね、やっぱりね、結構並んでることが多いんだよね。あの、日曜、月曜か。日月が休みなんで、2日休みで。で、火曜日からなんでね、なんか、いろいろと、収穫物があるみたいで、並んではいるんだけど、なんか欲しいものがないっていうのかな。なんかね、小松菜と、で、冬瓜がいっぱい並んでたかな。あとなんかの花の球根なのかな、多分食べ物じゃないと思うんだけどって、なんかチューリップの球根みたいのが置かれてて、で、あとはやっぱりね、唐辛子だね。唐辛子多分畑ね、片付けるのに、伐採した感じのね、唐辛子がいっぱい並んでて。で、相変わらずゴーヤと、ささげかながセットになってて、なんでゴーヤセットにしちゃうかなみたいなね。なんかどれもいらないなみたいな感じだったんで、今日も買わずじまいで、帰ってきましたっていうね、感じ。そんなところかな。そんなところなので、じゃあ、タロットカードタイムでもいきますかい？はい。本日もタロットカードタイムでございますので、78枚の中から1枚引きまして、今の私たちに必要なメッセージいただこうと思います。で、このシャッフルは皆様のストップの掛け声で止まりますので、ご協力よろしくお願いいたします。はい。話のネタが思いつかなくて困っております。今日の質問何にしたんだったっけ？はいが73%？今日の質問何だったっけね。思い出せないな。じゃあいいや。今日はね、夕飯、玄米炊いたんだよね。昨日ね、食べに行くことを忘れてさ、玄米を水につけといたわけよね。ただまあ、冷蔵庫に入れといたんで、まあ大丈夫でしょっていう感じでね、そのまま冷蔵庫に入れといて、まあね、今日はそろそろ炊くかと思って夕飯で玄米炊いて、で、炊いたはいいけどね、おかずがなかったんだよ。まあ、ないというかね、この前もらった、ぎっくり腰の時にもらった、魚があって、それ冷凍庫に入れてたわけよね。で、あ、そっか、魚あったなと思ってさ、解凍してね、玄米で食べたんだけど。で、最初ね、今日はカリカリさ、にゃんこがお腹空いてそうだったからさ、おやつの時間に一回あげたわけよね。で、それでどうやら満足したっぽくってさ、ちょっと寝てたわけよ、その間ね。で、その間に、夕飯私は食べちゃおうと思ってさ、魚をね、玄米で食べてて、そしたらやっぱりにゃんこたち起きてこなかったんで、ああ、じゃあお腹いっぱいで、落ち着いてたねと思ってさ、珍しくにゃんこいるけど、魚ね、落ち着いて食べれるわと思ったんだけど、やっぱりね、半分ぐらい食べたところでね、クータがね、覚醒しだして、クータが気づきだしてね、やっぱり、まともに食べれなくて。で、クータがね、一通り落ち着いたなと思ったら、今度はマッチャが来て、順番だよね。で、マッチャが来て、で、マッチャが落ち着いて、で、今度グーちゃんが来て、順番にね、来て、
でね、食われちまった、みたいな、感じでございました。てんたまさん、最近いろいろ値上がりしてて、見切り品はすぐ売れちゃう。ね、売れちゃってないのか。ね、なんかもう見切り品のその売り場っていうの自体がないからさ、やんないのかななんて風に思ったんだけど。売れちゃってないのかな。ね、ピョンさん、ユリ、チューリップ、ニンニク、全部同じに見える。まあ同じようなもんだろうね。球根だからね。大吉さん、はい。LINE でストップ。ありがとうございます。カニタンさん、ストップですってよ。失礼いたしました。ピョンさん、大吉さん、相変わらずグッドタイミング。新川さん、お疲れ様です。こんばんは。みんな疲れてんだな。では、ここから6枚置きまして、7枚目のカードを今の私たちに必要なメッセージいただこうと思います。では、いきますよ。せーの。1、2、3、4、5、6。で、7枚目のカード、本日はこちらでございます。せーの、じゃじゃん。えーっと、短いワンド持ってるんだったっけこの人。ああ、散らかしちゃったな。また逆位置だな。短いワンドを持ってる、ヤングな騎士だったんじゃなかったっけ。でも赤い馬を携えてるから、パワーはみなぎってそうな感じな。はい。では、どんなメッセージなんでしょうか。ワンドのナイト。はい。ーっと、ワンドナイト。ワンドナイトどうだドドン。ワンドのナイトの意味と解釈、恋愛かなこれ。まあ、いいか。絵柄の意味。ワンドのナイトもページ同様にピラミッドを背にして、砂漠の大地で馬にまたがり、今にも駆け出しそうな雰囲気。馬の激しい動きにも同日、手に棒を、掲げ、平然とした表情で乗りこなす姿は、冷静でありながらも、その衣服のように、とても情熱的です。逆位置、分断、中断、未来への動揺。今、まさに未開の砂漠へと駆け出そうとしているワンドナイトは、とても、勇敢果敢で勇猛果敢、エネルギーに満ち溢れた存在。このワンドナイトは、逆位置だと、無鉄砲や中断、無謀な試みを意味します。はい。ナイトのカードは、馬の様子が青年の心情を表していると言われており、飛躍する馬は、青年の強い情熱と、動揺をよく表しています。逆位置。キーワード、失敗。出足をくじかれる。未来への動揺。無謀な挑戦。このカードが逆位置で開かれると、その意味は、ナイトは落馬して自信を失い、それが無謀な試みであることを知ることとなる。気持ちや見た目ばかりが先走り、実力が伴わない姿勢が前に出て、未来への恐れや不安を感じると解釈できます。また、新たな取り組みをすぐに諦めたり、挫折するなど、否定的な意味合いも多くなり、出足をくじかれやすくなる。馬から落馬するように突然の中断や分断も表します。そういうことか。
その冷静さや自信は失われて、物事に動揺しやすくなったり、そんな出来事にも見舞われてしまう可能性があるのです。仕事、仕事はいいや、恋愛、えーっまとめ。ワンドナイトは、情熱を持って行動に出るカード。あなたにチャンスを促す意味を持っています。逆位置は、前に進んでも腰砕けのように失敗し、自信を失って挫折感に苛まれると解釈します。それはこれまでの強気が高慢で容易な目論みから来ていることを意味するので、今一度自分の姿を見直す時だと考えてください。はい。このワンドナイトは、正位置と逆位置で進むべきか立ち止まるべきか、はっきりと表してくれるカード。はい。で、終わっちゃったな。終わっちまった。はい。てなわけで、本日のタロットカードの意味調べるの回は、どういう意味でした？逆位置なのでね、勢いのいい馬が、落っこってしまう感じなので、中断っていうことだったらしいので、なんだ？見直してみてみたいな、そんなだった？はい。楽しんでいただけてたら幸いでございます。てんたまさん。お持ちなのは iPhone 14 Pro ですか？そうだったっけ？iPhone 14、何と何と何があるんだ？何と何と何があるんだ？そうかもしれないね。はい。ぴょんさん。情熱、最近なんもないな。ね、そうだよね。なんかもう、すっかり悟っちまった。悟っちまった。感情が動かねえみたいな。そんな感じですかね。あとは、何の話をしたらいいかな。今日は何の日ですか？10月の17日。今日はなんか今年最後の転写日らしいな。まあ、知らんけど。知らんけど、みたいな感じですかね。あとは、何の話しよっかな。何の話をしたらいいですか。えーっと、今日の天気、明日の天気、ヤフーニュースでも見ればいいのか。明日も晴れなので、しばらく晴れみたいなのでね、洗濯日和でございますな。で、羽生さん、なんか面白そうなネタはないな。はい。で、てんたまさん。プロは光学ズームが使えるんです。光学ズームって何？光学ズームってどうやって使うの？どういう時に使うといいもんなの？全然わかんないよ。北海道さん、藤子さん、皆さん、ジャスティス、腰巻きか。腰巻きだったか。腰巻きをしたことがある北海道さんです。札幌の山間部では初雪が観測されました。ああ、そうなんだ。まだ、あれか、紅葉しましたっていうニュースで、雪が降りましたっていうニュースではなかったか。じゃあ、いよいよ
雪が降ったんだな。さすが北海道だな。まあ東京でもにゃんこたちがくっつきまくってるからね。まあそこそこ寒いのかなっていう感じ。だから窓ね、開けてたけど、途中で閉めたもんね。そんな寒がるんじゃさ、ちょっとかわいそうかなと思って。よいしょ、あれだな、ゆりさん、今日はちょっと調子悪そうな感じかな。ね、今日は安心して眠れますかね。カニタンさん、iPhone はアクションカメラ機能もありますよね。アクションカメラ機能ってどういうこと？アクションカメラってなんだ、簡単に使えるとか、なんかね、軽く使えるとか、なんだ、そういう感じのもんだと思ってたんだけど、アクションカメラ機能ってどういう機能のことを言うのかな。北海道さん。札幌の山間部で読みました。あれ違うか。札幌の山間部では初雪が観測されました。2回言ったのか大切なことだから2回言ったのかな。天玉さん、北海道さん、昨夜はお疲れ様でした。北海道さん、天玉さん、毎度。天玉さん、カニタンさんも iPhone ですか？天玉さん、光学ズームは解像度を落とさずに、落とさずに、拡大できるのです。どういうこと？普通に今まで通り写真を撮れば、その光学ズームモードで撮影されてるっていう感じか？で、なんだ、ズームっていうか拡大すると解像度が落ちてないよっていうこと？カニタンさん、手ブレ補正とか、私は Android なので、アクションカメラを買いました。なんかね、手ブレ補正機能は、なんだろう、勝手についてるもんなのかと思ったけど、違うのかな？なんか設定してやらないとダメなのかな？ヨッシーさん、デジタルズームはただ画角を、えー、かこう、拡大、するだけで、だんだん粗い画像になりますが、そっか。光学ズームは拡大しても、そっか、そういうことか。なるほどね。ってことはどういうレンズ？なんだ、レンズが違うっていうことだよね。てんたまさん、よっしーさん、詳しい解説ありがとうございます。なんだね。だからさ、写真は趣味だったけどね、だからカメラでさ、よくそういう用語が飛び交うけれどもさ、そういう用語は全然私わかんないわけよね。理解できないわけよね。でよくね、男性なんかがそんな話をしてたかなとは思うんだけどさ、全然わかんないから。先生やってたけど、そういうのは全然わかんないからね。なんだ、カメラの機能のことで、こういう時はあれにしたらいいんですか、これにしたらいいんですかっていうね、ことを聞かれてもさ、わかんないわけよ。わかんないわけよね。写真のことしかわかんないからっていう感じでね、カメラのことはわかりませんからっていうね、感じなんですよ。リターン大丈夫かな？落ち着かないね。えーっと、ピョンさん、アクションカメラって昔あった雑誌、しか思いつかない。アクションカメラって雑誌があったのか。ねえ、そう、アクションカメラってほら、空飛んだりとかさ、水の中潜ったりとかさ、そういう時に使えるやつでしょって思ってたんだけどね、そういうことじゃないんだな。
手ぶれ補正のことだったのか。で、あとは、腹巻きか。腹巻きな。腹巻きはね、したことないと思うんだよね。そう、だからにゃんこがさ、今日ね、うろうろしてあんまり落ち着かなくて、寒いのかなっていう感じだったから、なんか腹巻きでもしてやったらいいのかなとか思って、まあ実際やると、パニックになっちゃってダメなんだけどな。たまちゃんにね、着せてやったことがあるんだけどさ、編んだやつな。そしたら、なんだ、固まって倒れちゃって、倒れちゃったんでね、ああ、これはダメだと思って、だから着せることはできないんだけど、でもやっぱりちょっと寒くなってきてね、そわそわしてる姿見ると、なんか腹巻きでも巻いてやればいいのかなっていう気持ちにはさ、なんかいつもなっちゃうんだよね。それで腹巻きしたことありますかみたいな、まあ質問にしたんだけどさ、で、私自体はしたことないっていうかね、まあ、子供の時はさ、よくね、腹巻きしろだとかなんとかってさ、言われてたけど、まあ、したことはないよねっていう感じでね、結局、今のところしたことはないんだけれども、まあ、あったかいんであればね、してもいいのかなって今では逆にね、思ったりとかはするんだけどさ。まあ、ただ、嫁やってた時ね、嫁やってた時さ、旦那さんがね、百貫デブだったわけよ。で、百貫デブなんでね、なんかお腹の周りが全部脂肪なんだよね。で、脂肪ってさ、冷えるみたいで、冬場冷えて、冷えて、なんか辛いみたいなんだよね。なので、腹巻きが欲しいみたいな話で、で、またね、腹巻きもさ、すごいデブだからさ、どんくらいの腹巻き編んだらいいのかわかんねえけどと思いながら、まあね、あるもので編んでみてね。で、これで大丈夫なのみたいな感じでさ。で、やっぱり実際巻くとちょっと小さくてさ、小さいっていうかさ、丈が短いみたいな感じで、なんかお腹隠せてないなみたいな状態だったんだけど、ただね、全然ないよりもしてた方のがやっぱり楽みたいでね、なんかずっと腹巻きしてたな。ずっと腹巻きしてたなぁなんて思ってね。だから女性だからね、女の子はお腹冷やすなみたいなことでさ、腹巻きしろなんて子供の時からさ、よく言われてたよなと思ったのに、結局大人になってみたらね、なんか男性の方のが腹巻きしてたなっていう、なんかね、印象があったので、どうなんだろうなって思ったんだけど、まあやっぱり寒い地域の人とかだと、腹巻きしたりするんだろうね。効果があるってことだな。じゃあ今後ちょっと腹巻きでもして、ね、節電にでも励んでみたらいいのかね。てんたまさん。カニタンさん、6年前のスマホを使っているので、そろそろ買い替えようと思って、皆さん何を使われているのかなと。なるほど。カニタンさん、アクションカメラは GoPro が有名ですね。そうだね。スマホは用途次第ではね、アクションカメラの定義自体が、なんか、イメージしてたのと違ったなっていうことが分かったので、調べて、みたらいいのかもしれんな。てんたまさん、ありがとうございます。ピアンさん、ポンポン痛い腹巻きしときます。そうだね。お腹温めとければ、ね、何事にも効きそうな気がするもんな。まどかさん、腹巻きを編む。すごい、まあ、まっすぐ編むだけだからね。まあ、まっすぐ編むだけなんで、いいっちゃいいんだけど、ただ、距離があるからね。距離があるから、そうするとさ、私は棒編みしかできないんだけど、この棒にさ、収まらないのよね。この腹一周、この棒の長さに収まらないんで、それがね、難しいっていうのかな。ちょっと限界あるよなっていうぐらいで、
編み方的にはただまっすぐ編んでいけばいいだけなのでね、まあ、できるっちゃできるけどっていう、感じなんだよな。カニタンさん、ピヨンさん、懐かしい感じ、あ、ポンポン痛い、腹巻きしろって。そうだね。まあ、お腹温めておけば、なんか何事も良さそうな感じすっかな。まどかさん、国体が終わりました。鹿児島。そうなんですね。ピヨンさん、カニタンさん、昭和の親子の会話ですな。そうなんだよ。だからそんな会話だったよな。そんな会話だったよ、子供の時は。国体が終わったってことは、まどかさんの、楽しみが終わったっていうことになるのかな？じゃあ、アファメーションタイムでもいこうか。はい、突然始まるアファメーションタイム。この言葉をみんなで一緒に3回言いますので、お付き合いよろしくお願いいたします。みんなの波動が上がれば、世界の波動も上がる。地球のために言うぞ。はい、アファメーションタイム。では、いきますよ。せーの。ああ、よかった。ああ、よかった。ああ、よかった。ゆりちゃんが、良くなってよかったな。よかったよかった。てんたまさん、まどかさんは鹿児島まで行かれているのですか？ね。移動距離が多い人がパワーがあるらしいんだよね。道理でなと思って。私が影響力ないのは、移動距離が少ないから。そりゃそりゃ影響力ないわよねと思って。ね、なんかここに来てる人たちはみんなね、移動距離が長いみたいだから、みんなね、パワーがある人たちなんだな。そりゃまあ、私が嫉妬してもしょうがないかとね、今日は納得した一日でございました。てんたまさん、まだ腹巻き巻いたことなくてよかった。そうだね、健康は良かったよな。まどかさん、鹿児島行きたかったけど、さすがに遠い。飛行機代がな、移動がな。ていうか、まあ、飛行機はね、タイミングによってなんかセールとかね、やってたりとかするみたいだから、まあ、そんなじゃなかったりとかするのかもしんないけどさ、その宿泊代が今さ、すげえバカみたいにさ、高いじゃんか。なんか、って感じ。なんかね、その飛行機セールとかってなっててさ、どんくらいで行けんのかしらなんて思って調べてみたらさ、宿泊代が高いのよね。何これっていう感じでね、なんか行けんわとか思うんだよな。えーっと、てんたまさん。自分がこの中で一番移動距離ないですよ。そうなんだね。でもあれじゃないの、島巡りとかするから結構そこそこの距離あるんじゃないかと思ったけど、そういうことじゃないのかしらね。まどかさん、でも陸上スタジアムは本当に桜島の目の前にあるみたいです。へえ、そうなんだね。噴煙が選手に流れてくる。すげえワイルドだな。ぴょんさん、藤子さんみたく、電車バス乗り継いで新しいお店行けないよ。ね、さっきなんかお一人様、難易度ランキングみたいなね、なんか表を見て、で、一番上はそりゃ、ネタだから、正解はなんだかわかんないんだけど、
本当の正解はなんだかわかんないんだけど、なんかその、難易度ランキング見たらさ、結構全部大体経験してるっていうところがな、すげえなと思って。だからその一番上の頂点を知りたかったんだけど、それネタなんで正しい答えが分かんなかったからね。お一人様で一番ね、難易度高いのって何なんだろうなって思うんだけど、それのネタでは、その嫁の実家とかね、だからその相手の人の家族のところに、一人で行く。一人で行くとっていうのが難易度高いって言うんだけどな。確かにね、気持ちの面ではそうだけれども、気持ちの面ではそうだけれどもさ、そういうシチュエーションがないわけではないよねっていうのがあるからさ、なんて言うんだろうな、難易度でね、示されることなのかな、どうなのかなってね、ちょっと思ったっていう感じ。えーっと、てんたまさん、まどかさんは陸上がお好きなんですね。まどかさん、少しだけ好きです。ただの追っかけなストーカーだもんな。てんたまさん、島はめったに行かないですよ。やっぱり島の移動は難しいもんなのかね。陸でつながってるわけじゃなくて、船に乗らなきゃならないのはちょっと難しい感じになるのかね。てんたまさんと私はどっこいどっこいみたいな感じかな。こん中ではな、みたいなね、感じですかね。てなわけで、本日も竹縄ではございますが、いいお時間になってまいりましたので、そろそろお開きにさせていただきまして、調子が良ければ11時ぐらいまで毎日のようにやっておりますので、お時間合うときはお付き合いいただけると嬉しいです。で、私の人生の目的は、私の笑顔で私とみんなを幸せにすることですので、チャンネル登録がまだの方はチャンネル登録とグッドボタンを押してスパチャを投げといていただけると私が笑顔になりますのでよろしくお願いいたします。あと、ご無理でなければお友達へのシェアもよろしくお願いいたします。猫の姿が物足りなかったよって方は、このチャンネルには猫の動画がいっぱいありますので、そちらを全部見といていただけたらいいんじゃないのかなと思いますよ。てなわけで、本日もお付き合いありがとうございました。次回も見てくれるかな？はーい。いいとも。じゃんけんぽい。はい。ではでは、いい夢見てね。おやすみなさい。バイなら。